皆さん、こんにちは。ようこそカメライムラン TV へ。カメライムラン TV のカメランです。イムランです。前回の動画見てくれた人、ありがとうございます。昨日の魚釣りで、たくさん何回もやって、こんなに10円が貯まりました。見てください。たくさん集めたんだよ。ほら。で、今日はこの10円玉をピカピカにしたいと思います。ほんで、10円玉をソースで磨くと、あっという間に綺麗にピッカピカになると書いてあったので、試してみたいと思います。これはお家で使っているソース、オイスターソースです。スポンジを使いたいと思います。じゃあ、スポンジとこれもう分けちゃいます。10円玉磨き始めます。これいいかな？大丈夫かな？練習でさ、一回やったんだけど、めっちゃつきすぎちゃったんだよね。でも失敗はしなかった。このくらいかな。まあ、綺麗にはなった。見てください。さっきめっちゃ茶色だったのに真ん中やばくない？これ。きれいきれい。マジできれい。楽しい。もう裏側はいいかな。表から始めてよ、もう。これピカピカって言うのかな、表。これ言いますか？ 1 個目。できたかも。1個目できた。見てください。きれいになった。よし、あとはこれで磨くだけ。これは注意点が2つぐらいありますね。まずはこれ、磨くとどんどんついちゃうじゃないですか、ここに。もうこんなになってます。で、そして、これ磨いてる途中で、ソースってめっちゃ滑るじゃないですか。そして落としちゃったら、落ちてベッタベタになります。気をつけてくださいね。やるときは。これ見て。これ超綺麗。お兄ちゃん、これ平成何年？平成4年。4年？やっと2個目です、これが。がになると嬉しいんですよね、もう。10円玉、全員。うん。僕はわかる。皆さん、前はこのくらいでいいですか？で、平成15年。これ結構綺麗だから入れちゃって試したい。もう、見てくる。もう、4個目できて、ほら、こんなに綺麗になったよ。ピッカピカになるんだね、これ。いいね。熱くすぎちゃったかも。ダジャレ思いついちゃった。これさ、強くじゃなくて素早くやった方がなるかもしれない、これ。皆さん、こうなりました。見てください。こうなりました。俺の方がもっと綺麗にしちゃうっていうの。一番未来のやつにしちゃうの。ねえ、ちょっとさ、こうやってるだけなのに、こうなってる。こうやって俺もやろう。ポチポチ兄弟。ポチポチ兄弟。なんかソースでやると、まあ綺麗にはなるんですよ。こんな。でも、なんかベタベタになっちゃうじゃないですか、こんなに。もうベタベタになって。で、だから、ちょっと黒お酢になんか15枚ぐらい入れちゃいたいと思います。じゃあこれぐらいでいいですか？黒おず。あ、見えなくなったんだけど。イエーイ。なんか泉のやつみたいだよね。なんか古いものを落としたら新品のものが出てくるっていうあれ。でも嘘をついたらダメって言ってやりますか？新品なのない。待って、こっちを使えばよかったんだ。あなたが落としたのはこの古すぎのやつですか？この新品のやつですか？フルですか？あなたは正直者なので、ここにある10円全部あげます。なわけない。おい。これできてるよね。皆さん、何個目か忘れちゃったけど、見て。これ。もう何個も作ってますよ。ね、お兄ちゃん、これ撫でるだけで綺麗になる。ほら、見て。いらっしゃい。これ、平成何年？これ、平成じゃなくて昭和だよ。昭和？じゃあ、このお金たちも見ちゃおう。これ、得だね。待って。このさ、他のお金とさ、なんか全然違う色しちゃうんだけど。これピンク色に見える。なんか、すごくない？これ。
本当だ。奇跡だ。他のも見ちゃう。えよし。これって何ですか？科学の力ってやべえな。じゃあ皆さんにクイズです。僕はソースとお酢でやるのどっちが好きでしょう？はい、答えです。ソース。これでやるとこうなっちゃう。お酢さ、なんか入れるだけだからガチでもうソースよりは楽なんだけど、お酢の後がやばい。嫌なんですよね。皆さん、これ黒酢って言うんですよ。じゃあもう一種類のお酢を使います。これの匂い嗅いでみよう。同じだ。でも入れとくだけだからやっぱり得。なぜ10円玉をソースで磨くとなんか綺麗になっちゃうかというと、それは10円玉の銅という材料でできています。銅を置いておくと酸化して黒ずんでこんなに錆びてしまいます。酸化したものを元の綺麗なものに戻すにはまた酸を使います。酸といえば酸っぱいしょっぱいものだよね。例えばお家にあるケチャップ、醤油、レモン、梅干し、お酢などを使えば綺麗になります。もしよかったら君もやってみてね。はい、見てください。こんなにピカピカになりましたよ。はい、見てください。結構綺麗になりました。汚かった10円がこんなに綺麗になりましたよ。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。ということで、はーい。